자, 여러분들, 반갑습니다. 유니티 코리아의 골드메탈입니다. 우리가 유니티 안에서 뭔가 비주얼적인 그런 이펙트를 만들 때는 어떻게 했었죠? 보통 파티클 시스템을 많이 썼었죠? 근데 이 파티클 시스템을 조금 더 이제 우리의 것으로 만들려면은 일단 쉐이더를 만들고 그 쉐이더를 가지고 이제 새로운 메테리얼에 적용시킨 다음에 그 메테리얼을 잘 갖고 와서 파티클 시스템에 적용하고 그 파티클 시스템 안에서 뭐 입자의 크기, 입자의 퍼즐는 각도, 뭐 입자의 생성 주기 이런 것들을 막 미세하게 조정을 해서 우리가 원하는 그런 이펙트를 뭐 만들어본 적이 있었을 겁니다. 자, 근데요 유니티에서는 지금 이런 기존에 있는 그 파티클 시스템보다 조금 더 다채롭고 화려한 그러한 이펙트를 만들 수 있도록 이번에 VFX 자 그래프라는 기능을 새롭게 선보였었는데요. 자, 유니티 재팬에서 그캐주얼 님께서 그 3D, 심지어 그 초밥 모델링을 가지고 좀더 재미있게 그 VFX의 그래프 기능을 잘 풀어서 설명을 한 적이 있었습니다. 그래서요 여기에 그 보시면은 뭐 다양한 3D 모델링을 입자로 어, 활용을 해서 막 이렇게 퍼지는 것도 한번 보여주고요. 그리고 v f x 그래프 같은 경우에는 스크립트블 랜더 파이프까지 같이 포함됐거든요 그래서 진짜 쉐이더 마냥 그런 쉐이더 애니메이션을 거기서 바로 만들 수도 있고요. 그리고 외곽을 기준으로 해서 이 필드에 그 데이터를 볼수 있는 그 SDF 그걸 활용해서 멋진 이펙트 만드는 것까지 같이 그 영상에 다 포함이 되었습니다. 그래서 그 우리 유이트 코리아에서는요. 여러분께서 이 VFX 그래프에 대한 뭐 사용 방법과 그리고 뭐 신규 추가 기능을 조금 더 편리하게 그 보실 수 있도록 우리가 직접 번역을 해서 이렇게 공개를 하기로 했습니다. 그래서 여러분들 VFX 그래프 기능 설명에 대해서 재밌게 한번 보시면 좋을 것 같아요. 그럼 한번 같이 보도록 하겠습니다. はい、マグロが飛んでいきましたみたいな感じでスプライトだけじゃなくてこういう 3D のメッシュを飛ばすこともできたんですよこれは以前からできましたなんですけれどこれ1種類のメッシュしかこの1つのパーティクルシステムの中で扱うことができなかったんですよねそれがこのメッシュアウトプットの中にこのメッシュカウントっていうプロパティがいつの間にか増えたんですよねこれで1から4までの間で値を変えられるようになっていますこれをまあ例えば4とかにしましょうか 4ってやると、ここにこういうふうにメッシュを設定するスロットが4つ出てきて、4種類メッシュを設定できるようになりました。なので、マグロ以外にもエビとかネギトロ、ガリとか飛ばそうか、ガリ。はい。これで4種類まで設定できるわけですけれど、で今まだマグロしか飛んでませんが、このメッシュを切り替えるには、セットメッシュインデックスっていうのを置きます。そうすると、これで0番はマグロ、1番はエビ。 2番はネギトロ、3番はガリっていう風にですね、メッシュを変えることができるんですね。今、これ全部の同じメッシュインデックスにしちゃってますけれど、例えばパーティクルが生まれてくるときに、ランダムで0から4未満にしてくださいとかいう風に設定すれば、こういう風にランダムな種類のメッシュが飛んでいくようになると。ランダムアングルにして、こんな感じかな。という感じのなんかまあいい、いい具合にこうパラメータ調整していって、まあ、 こんな感じでにしてあるっていう感じですねというふうに複数のメッシュが使えるようになりましたので、まあ、例えばこう小惑星とかがこう飛んでいるみたいなシーンで小惑星もよく見ると全部同じ形の小惑星が飛んでいたみたいなことをこれで防げるわけですね。まあ、なんか破片とかそういったものを 3D モデルでえっとパーティクルとして飛ばす際には非常に役に立つ仕組みだと思います。 えとメッシュサンンプリングができるようになりました 3D のモデルの頂点位置を使ってパーティクルを生成するっていうことができるようになったんですね。で、それがまさにこの、このエフェクトで使ってる仕組みですけれど、これちょっとね、えっ、ー、とね、ここは普通の 3D のメッシュとして表示しています。ポリゴンなのが分かりますね。で、これがピカーってなって、ここで、はい、スプライトに。 切り替わわわりりましたたパーティクルに切り替わったわけですねこういうふうに 3D のメッシュの表面の座標をサンプリングしてきてこのパーティクルの位置として使うというふうなことができるというわけですねでこれ具体的にはこの例えばエフェクトでいうとこの部分でやっていますこのサンプルメッシュっていうノードができてこれに元となるメッシュ を入力して、あとはサンプリングするときのモードが複数用意されてるんですけれど、適当にポリゴンモデルがあるとしますよね。で、この頂点をサンプリングしてくるのがこのバーテックスモードで、エッジ上の点をこうサンプリングしてくるのがエッジモードで、面上の点をこうサンプリングしてくるのがサーフェスモードというふうになっています。 でエッジの場合は、こういうエッジ上のどこの点をこうサンプリングしてくるかみたいなパラメータが設定できたり、サーフェスの場合は、パーリーセントリック、えー、とパラメータとかでこう三角形状の位置を設定したりだとか、まあ、ユニフォームサンプリングを使ったりだとか、まあ、そういった細かいオプションが用意されてるんですけれど、まあ、ここではそういうのはあんまり関係なくです、ね、でもう乱数を突っ込んで、この、えー、とマグロのモデルの適当な位置をランダムにサンプリングしてきて、それをこのパーティクルの初期位置として使うというふうなことを。 やっていますこれ、えー、と位置だけじゃなくてこのアウトプットこのボックスを操作することによってポジションだけじゃなくてカラーとかテックスコードまあ、要するに UV 座標ですねをサンプリングしたりだとかまいろいろ情報をですね足し引きできるようになってますのでここでは UV 座標を拾ってきてそれを使って元の、えー、と寿司のモデルのテクスチャをサンプリングしてそれをパーティクルの初期カラーとして使うというふうな使い方をしています。 さらにこういうスタティックな 3D モデルだけじゃなくて実はスキンドメッシュ要するに棒を入れてアニメーションしているキャラクターとかからもこれサンプリングできるようになっていますこれがキャラクターアニメーションをサンスキンドメッシュサンプリングこれのサブグラフを見るとエンターサブグラフはい ここに、えー、と先ほどのはサンプルメッシュっていうノードでしたけれどこういうふうにサンプルスキンドメッシュっていうノードがあって、ほとんど使い方は同じです。で、えー、とこのように、えー、とアニメーションしているスキンドメッシュからサンプリングができるようになっているということですね。これも以前からできたんだけど、かなりやりにくかったのが標準的な機能でものすごく便利にできるようになったというのがありまして、それが、ね、SDF です。 サインドディスタンスフィールドですね。符号付き距離フィールド。とりあえずどう、どう使ってるのかっていうところから話しましょうか。このサイバー寿司アナライザーエフェクトがありましたけれど、これの、このエフェクトですね、この寿司の表面上を這いつくばる、えっ、ー、と、線状のネオンみたいなこのエフェクトなんですけれど、これをえと実現するために SDF っていうのを使っています。 SDF って何かっていうと,、えっと物体がこう存在していた時に物体の表面からどの程度離れているのかっていう距離の情報を 3D テクスチャーにベイクしたものというふうに説明するのが多分一番いいと思うんですけれど でなおかつ物体の内側からの距離の場合やマイナスの値が入るようになってるんでそれでサインドっていうまあ符号付きディスタンスフィールドっていうふうに呼ばれているんですけれどこの SDF っていう 3D テクスチャーが存在することによってなんかこう 2のパーティクルがここら辺にいたときに、このパーティクル君がですね、俺はこの物体からどんぐらい離れているんだろうとか、この物体の表面に近づくにはどの向きに移動すればいいんだろうとかいう情報をですね、この SDF からサンプリングしてゲットすることができるんですよね。なので、これを使うことによって、例えば、 パーティクルがこの物体に吸い寄せられていくエフェクトを作ったり反対に物体からこう遠ざかっていくエフェクトを作ったりだとかあとはこの物体との距離を一定に保つことによってこの物体の表面を距離を保ちながら張っていくようなエフェクトとかを簡単に作れるようになるんですよね。線みたいなものですかねっていうのがまさにそうです。3D に焼かれたた線みたいな ものですねなので等高線の同じところをこう、はいつくばっていけばこういうふうに物体の表面をこうなぞっていくエフェクトっていうのができるっていうわけですね。ここで SDF のサンプルを現在位置で行いつつサンプルサインドディスタンスフィールドっていうノードにはこの出力が2つあってこのディスタンスっていう 方が先ほど言っていた、えっ、ー、と、物体からの距離を出力するスロットなんですけれど、このディレクションっていうのは、 えっとこの物体からの距離を変微分することによってどの方向にこの最寄りの物体表面が存在するかっていうベクトルを算出することができるんですがその計算を勝手にやってくれるとても賢いスロットだったりしますなのでここではこのディレクションスロットと自分が持ってるですね適当にランダムに生成したディレクションっていうベクトルのクロスプロダクト外積を取ることによって外積っていうと難しく聞こえますけれど外積っていうのは要するに2つベクトルがあった時に あのこの両方のベクトルに対して垂直なベクトルを求めてくれる便利なノードなんですよね。なのでこれを使うことによって物体に近づいていくベクトルに垂直なベクトル要するに物体とのこの距離を保ちながら移動するベクトルっていうのを生成することができるんですよ。それをこういうふうにベロシティに突っ込むことによってこういうふうに寿司の表面上を這うこのスキャンエフェクトっていうのが作れるようになるという感じですね。 重要なのは、この SDF のデータを Unity 内部で作れるようになりました。ウィンドウの中に、Visual Effects の中に、Utilities の中に、SDF Bake ールっていうのが入ってるんですけれど、これを使うことによって、先ほど言っていた SDF のデータを Bake することができます。ちょっと試しに作ってみましょうか。まずはメッシュ、ソースのメッシュとして、えっ、ー、と、エビを使いましょう。エビの お寿司をスキャンしたいなとこういう風に入力してこのベイクメッシュボタンを押すとはい SDF がもうベイクされましたあのビジュアライズして見ても分かりにくいんですけれど分かりにくいですよねでもなんとなくこの、えー、とメッシュの形状に沿ってデータが出来上がってるのが分かるでしょうか寿司の中身は符号的にはマイナスになってるんで、まあ、こういう風に暗くなっちゃってますけれど外側に行くほど距離が離れていくんで色がこう明るくなっていくっていう感じの データができていますね、まあ、ちなみにこれ SDF を選ぶとね SDF をそのま,まあまボリュームレンダリングして視 <laughs> 覚化することなんかもできるんですけれどこんなふうにしてベイクしたデータをこのセーブ SDF ボタンを押すことによって、えー、ABSDF とかでセーブしましょう、えー、ABSDF としてここにベイクされましたこうして作ったデータをここにぶち込むことによって使うことができるわけですねはいはい VFX グラフとシェーダーグラフを組み合わせて使うことができるようになってるんですけれど、そのシェーダーグラフの中で頂点モディファイができるようになりました。頂点の位置を変更したり UV を変更したりということがシェーダーグラフの中で行えるようになったんですよね。このエフェクトとかはここにですね、イナーラジアスとアウターラジアスってパラメータがあるんですけれど、これを使って内側半径と外側半径というのをこう独立して動かせるようにしたんですけれど、これね、 以前やろうと思うとこういう風な頂点モディファイができなかったんで単純なスケールでやるしかなかったんですよね単純なスケールでやっちゃうとこう大きくすると幅も大きくなってっちゃうじゃないですかこのリングの幅は一定に保ちながらこう膨らんでいくっていうのをやりたいんですよねそうした時には単純なスケールじゃなくてこの リングの内側の頂点と外側の頂点を異なるスケールをかけていく必要があるわけですけれど、そういったふうな頂点を直接いじるということが、この、えー、とシェーダーグラフの中でできるようになりました。これもうちょっと簡単なサンプルで見ましょう。 こういう爆発パターンのサンプルみたいのを作ったんですよね。これを使うと、このシェイプっていうパラメーターでこう内側だけが独立して変形します。なんかこうオフセットっていうのをかけれるようにしておいて、単純に中心からこう広がっていくんじゃなくて端っこからこう広がっていくことによってなんかちょっと奥行き感を持たすことができるんですよね。これがこんな感じのシェーダーグラフですね。以前は VFX グラフ用のシェーダーグラフを使うとバーテックスをいじることができなかったんですよ。ちょっと実際に作ってみましょう。こんな感じで。 このバーテックスの入力がないんですよねそれがこういう風にいじれるようになりましたで、これなんでいじれるようになったのかというとこれ実はねバーテックスモディファイに対応したわけではなくてですねこれでは別の変更改良として VFX グラフの中で VFX シェーダーグラフだけではなくて普通の HDRP シェーダーグラフとか URP シェーダーグラフとかを使えるようになりましたっていう変更があるんですよね。でなので普通の URP シェーダーグラフ普通の HDR シェーダーグラフとかで、えー、と行われているバーテックスモディファイとかが普通に適用されるようになったということなんですよ。それがどうやって使うのかというと このグラフインスペクターの中にサポート VFX グラフっていうスイッチがあるの分かりますかねこれですね。はい。で、これをオンにしてセーブすると、こうシェーダーが出現して、これが VFX グラフの中にこういうふうにぶち込めるようになっています。で、こうして作られたシェーダーグラフの中では、こういうバーテックスモディファイが使えるようになっているので、こういう晴れてバーテックスアニメーションが使えるようになったということですね。 でね、実はね、新機能って最近すごく分かりやすくなってるんですよ。この VFX グラフの、えー、とドキュメント、マニュアルのページがありますけれど、こね、実はね、最近 FWATSNEW っていうこのセクションがあのちゃんと真面目に更新されるようになりました。以前はね、この更新情報ってリリースノートをね、見ていくしかなくてね、ちょっと皆さんあの気がめいる感じだったと思うんですけれど、最近 HDRP とか URP とか VFX グラフとか、この グラフィックス系のパッケージは、このフォアツニューセクションがかなり真面目に更新されるようになったので、このフォアツニューはね、リリースされるたびに、あの、細かく、えっと、チェックしていただけると面白いんじゃないかなというふうに思っています。例えば、この、えっ、ー、と、ビジュアルエフェクトグラフ12で追加された機能としては、まあ、こんな感じで、フィクスドリッドアウトプット。まあ、あの、えっ、ー、と、URP で、この、 光源計算、ライティングを行うパーティクルというのが、えっ、ー、と、まともに使えるようになりましたよっていう情報だとか、まあ、2D でも使えるようになりましたよとか、まあ、バウンズヘルパー入りました、コンピュートバッファー使えるようになりました、ディスタンスフィールド、さっき紹介したやつですね。あれが使えるようになりましたよとか、まあ、いろいろお得な情報がここに書かれています。 えっと僕もね、改めてこのフォアツニューセクションを見て、今紹介した機能っていうのは <laughs> 気づいたものだったりするので、あの皆さんもね、ぜひ新しいバージョンができたときは、一度この、えっと、フォアツニューセクションというのに目を通されてみるといいのではないでしょうかというね。<music> で、このバウンズヘルパーね、ちょっと面白いんで、これを紹介しておきましょうか。 エフェクトのバウンディングボックスってどうやって設定するのか皆さんあの悩まれること多いと思います。これがね、自動的に算出できるようになりました。この VFX を動かしながらこのコントロールを表示させて、今これ、えっ、ー、と、バウンディングボックスはマニュアルモードになってるんですけれど、はい、マニュアルモードになってますが、ここをレコーデドっていうモードにすることによって、どこまで飛んでったかっていうのを 記録してバウンディングボックスに適用することができるようになります。で、このレコードボタンを押すと、はい、ちょっと皆さん見えますかね？このバウンディングボックス、赤い枠がね、このパーティクルの動きに合わせてだんだんこう大きくなっていくんですよね。ちょっともう一回やりましょうか。こうやると赤い箱がこう。 大きくなってってるのが、これね、配信画面上だとね、ちょっと圧縮されちゃうせいでね、わかりにくいかもしれませんけれど、こういうふうに実際にパーティクルが飛んだ範囲を記録することによって、バウンディングボックスを求めると。で、これで、アプライバウンズっていうボタンをポって押すと、バウンズ情報として、こういうふうに適用することができるという感じですね。 あの UX 関連でね使い勝手を良くするための改良というのも行われていたりします。例えばねこういうふうに線があるじゃないですかここで右クリックしてクリエイトノードってやって例えばフロントとか追加するとこういうふうに。 線の間に割って入ってノードを追加することができるんですよね。で、これ、あの、僕、全然知らなかったんで、あの、いちいちこういうところにノードを挟むときに、えっ、ー、と、フロートを作ってから、これを、えっ、ー、と、こうして、こうしてとかやってたんですけれど、えっ、ー、と、こういったことはしなくても良くなりました。いきなり、ここに右クリックすれば挟めるんで。とか、あとはね、例えば、ここにセットサイズとか、こう、オペレーター追加したじゃないですか。これ、ここで、 えー、っとドラッグしながら、オルトキーを押しながら離すことによって、 こういうふうにプロパティをいきなり作ることができるんですよね。なので、こういうふうにオペレーターを置いて、これを外部からプロパティとしていじれるようにしたいなと思ったら、ドラッグしてルるキーを押しながら離すといきなりこういうふうにプロパティになってくれると。あとはね、VFX グラフ使ってると、調子に乗っていろいろプロパティ作っていっちゃうんですけれど、これやっぱり外側からのいじらなくてもいいよなって思ってプロパティ削除するケースって結構あるんですよね。 で、そうすると、こういうふうに使っていないプロパティが蓄積されていってしまうんですけれど、いくつか使ってるプロパティもあるし、使ってないプロパティもあるなと思ったら、ここで右クリックしてセレクトアンユースドってやると、使ってないプロパティだけを全部選択してくれるので、これでデリートすれば、はい、使っていないプロパティ。 撲滅することができると。あとは、これもプロパティのね、仕様の追加だな。イントのプロパティとか、U イントのプロパティとかを作ったときに、この、えっ、ー、と、値のモードとして、レンジっていうのが選べるようになりました。これね、以前はフロート型でしか、えっ、ー、と、このレンジっていうのは設定することができなかったんですけれど、こう、レンジっていうのが設定できるようになったことによって、このイントとか U イントの値についても、こういうふうにスライダーで操作ができるように。 えっと Uint に関してはこういうスライダーだけじゃなくて e n ナ m も使えるようになりました例えばえっと0はマグロ1はネギトロで3はエビだよっていう風な感じで e n ナ m を定義してあげればこう外側から見た時にこうドロップダウンでこうマグロとかネギトロとかエビとかこういう風に選べるようになってるわけですねこういうアイに ID 的に使う場合に分かりやすい UI にすることができるようになった という感じですね例えばスイッチとかにつなげてあげればこのそれぞれの ENAM に対応した色を例えば選択したりだとかメッシュをスイッチでこう選べるようにしたりだとかそういったことができるようになるわけですね。